はい、皆さんこんにちは、さすらいのあきんどです。魔人カイザーですね、完成いたしました。こんな感じで完成しました。制作のポイントはですね、通常のですね、状態からですね、グロスの追加ですね、黒いパーツにグロス、トップコートのですね、光沢をついてグロスの追加、そして、シルバーとですね、ゴールドのパーツ、そして赤いパーツはガンダムマーカーエアブラシシステムですね。ガンダムマーカーのエアブラシシステムでランナー塗装という形で塗装して組み上がった感じがこちらになります。組み上がりの状態はちょっとライブで動画作ったんで、よろしかったらそちらの方もご覧ください。こんな感じで組み上がりました。特にですね、ガンダムマーカーエアブラシシステムで塗装した剣ゴールですね、胸とかですね、あとこちらの剣、剣がシルバーかな、シルバーと、あとボディのところはガンダムマーカーエアブラシシステムの特徴だと思うんですけども、メタリック系の色は比較的ですね、非常に綺麗に乗ったという状態で非常に満足しています。食玩っぽいですね、グレー、グリーン、ゴールドとシルバーの色がですね、綺麗に彩色されて、これ非常に満足ですね。非常に綺麗にできたんじゃないかと思います。そしてグロスの部分もですね、結構綺麗に光ってるんじゃないかと思いますね。そして一番問題だったこの赤いところですね、赤いところですね、ウィングの方もですね、赤の色を強くしたくって、ガンダムマーカーエアブラシシステムで赤塗ってみたんですけども、やっぱり面積の少ない部分はある程度綺麗に塗れたんですけども、この翼ですね、この大きいところについてはちょっとですね、カラーが、綺麗に乗らなかったんじゃないかなと思ったんですけど、まあ、出来上がり見るとですね、そんなに、まあ、気にならなくって、思った通り赤みをですね、強くすることができて非常に満足しています。こんな感じの仕上がりになりますんで、今回ですね、まあ、ランナー塗装という形で塗装しただけで、これだけの仕上がりになるということが、分かっていただけたんじゃないかなと思いますんで、皆さんもちょっとこのやり方参考にされてはいかがでしょうか。結構いい感じになりました。はい、あとですね、キットとしての出来なんですけれども、非常にですね、大きさ自体はですね、そんなに大きくないです。HG よりもやっぱちょっと一回り小さい感じの出来上がりになるんですけども、キットとしてのですね、完成度は非常に高いと思いますね。こんな感じですね。こんな感じです。顔のパーツはですね、もう彩色済みだったんですね。なので、細かい色分けもですね、色プラとしてできているし、非常にですね、完成度が高い、出来のいいキットだと思います。非常にかっこいいですね。そして、ウィングですね、ウィングも非常にかっこいいです。特徴的なのはですね、この、クリアパーツの裏に、銀色のシールを貼って、こういった感じのですね、メカっぽい、雰囲気を、再現しているところが、すごいと思いますね。胸のこちらのパーツですね、こちらにも、裏に銀のシールを貼って、こういった感じで、内部メカのようなですね、感じを再現しているので、非常にかっこいいですね。大きさも、特にですね、このウィングをつけた状態だと非常に大きいんで、ボリュームもありますんで、めちゃくちゃかっこいい仕上がりになるキットだと思います。やっぱちょっと、手を加えるとさらに良くなるんで、非常にいいキットだと思います。はい、それではですね、このキットいいところばっかりなのかというとですね、組み立てライブの中でですね、いろんなことが明らかになってきたんですけども、ちょっとですね、私が思うところの注意点を3つ、お伝えしたいと思います。こちらのキットですね、まず1つ目は、ね、シールですね。まず1つ目はシール貼りです。でシール貼りの何が注意が必要かというとですね、こちらのですね、ウィングの中のパーツですね、中のパーツにも結構細かいシールをですね、分割して貼らなければいけない。こちらの胸のところもそうですね、細かい分割したシールを裏地として貼らないといけないんですけども、それは結構ですね、めんどくさいというか、まあシール貼り自体がですね、得意な方いいと思うんですが、私シール貼り非常に苦手なので、そこは非常に苦労しました。だけどですね、この裏に貼ったシールの上からクリアパーツをかぶせるという工程になるので、まあ、多少シールの方がずれてもそんなにですね、はめてしまうと気にならないので、まあ、そこはそんなに神経質にならなくてもいいと思います。ただですね、このパイルダーですね、このパイルダーのところの、この コクピットのですね、ここにもシールを貼れていて、シールがついてるんですけども、そこはシールを貼るとですね、めちゃくちゃシールっぽくなるので、そこは、ちょっと今回ガンダムマーカーのですね、メタリックブルーを塗ってみました。ここはちょっと塗った方がいいと思います。シールにするとやっぱりちょっとシール感が非常に強くなっておもちゃっぽくなってしまいますので、ここは、塗った方がいいと思います。あとですね、このリベットみたいなのですね、こういう
こういうジョイントとかこういうとこもシールなんですけど、これは使ってもそんなに気にならないと思いますので、シールでもいいんじゃないかなと思います。全般的にですね、やっぱシール貼りがあるよというところと、まあシールじゃなくて塗りにした方がいいよっていうのがあるっていうのが、まあ注意点のまず一つ目ですね。はい、そして二つ目の注意点なんですけども、こちらのですね、このクラッシャーパンチのこの肘関節のところですね、この肘関節のところを組むのが非常にですね、ちょっと、難しいです。ちょっと説明書、組み立て説明書で解説すると、この部分がですね、肘関節の組み立てですね、になるんですけども、このパーツですね、このパーツがですね、非常に組みにくいですね。この E の8番って書いてある、この、中に入るパーツも、実はこれ書いてないんですけど、向きがありますね。上下の向きじゃなくて、前後の向きがあるんですね。ここのはめ込みが、間違うとですね、綺麗にこれがはまらないです。そしてこの問題のこのパーツですね、E の12 というこのパーツのですね、はめ込みがですね、分かりにくいんですね。で、この、説明書だと、このグリーンの部分で書いてあるパーツが、ちょっとグレーの、メタリックっぽい色のパーツ、E パーツなんですけども、これがですね、ちょっと非常に見にくくですね、向きがよくわからないですね。この関節のパーツを作ったやつを、ちょっとパンチのこのパーツの前後のパーツで挟む、まあ、正確にはここの溝にはまるんですけども、これがですね、非常にわかりにくいです。最初私全然わかりませんでした。ここのパーツのはめ込みが非常に難しいというのが、ちょっと組み立てて思いましたね。このパーツがですね、なかなかここにはまるっていうイメージができなくて、できたらですね、この絵は逆にしてほしいんですけども、本当はここの A8 のパーツの溝にこのパーツの塊が入る。しかも、このパーツのですね、この両方にあるですね、この E の11と12のパーツがなかなか綺麗に保持できなくてですね、これがうまくはめれないっていうのがなかなか難しいんで、ここにはまるっていうのが分かれば、組み立てていくこともできるんですけれども、最初どういう風にはまるのかなとかパーツの向きが分からなかったので、ここのですね、肘関節ですね、肘関節の中の構造については組み立てるときにちょっと注意された方がいいと思います。この E の8点の向きがありますし、ここちょっと注意ですね。ここがちょっと組み立ての注意点かと思います。はい、そして注意点の3つ目ですね。3つ目はですね、この関節ですね、特にこの肩の関節とここの二の腕のここの関節ですね。ここの関節が結構タイトです。ここの関節ですね。で、グッスマさんの、グッドスマイルカンパニーさんの、関節は、まあ、ポリキャップなのか、これ、まあ、ポリキャップではないと思う。ただのプラパーツだと思うんですけど、プラパーツ同士の結合なので、非常にですね、結合がタイトですね。もしきついなと思ったら、無理にですね、ねじ込まずにですね、ちょっと関節のこちらの軸の方を少し削ってから、入れるのが絶対いいと思います。まあ、今回ですね、半ズレのトップコート、実はこの関節のパーツにも吹いてしまって、この軸が太ってしまったっていう事情があってきつくなったっていうのがあるんですけども、実はですね、そのことに気がつかずですね、ライブを見ていただけると分かると思うんですが、実はこの左腕の方のですね腕のパーツですね、こちら実は軸をぶち折ってしまいました。何か音が変だなと思って、ギリギリ嫌な音だなと思ってギリギリってましたけど、ブチッと音ですね。これなんか真鍮線が入ってます。なんでこの関節はもうぶち折れてますね。ということで、修理してるので、この軸ですね、この腕のところの軸ですね、ここは注意した方がいいと思います。グッドスマイルカンパニーさんの、キットは全て、そういう感じがあると思うんで、その辺がですね、バンダイさんとかですね、タミヤさんのキット、特にバンダイさんのガンプラとはですね、全然違うので、特に肩の部分ですね、ここも結構きついですね。肩の部分、そしてここの腕の部分は、特に注意された方がいいと思います。関節は要注意です。はい、ということで、まあ、ちょっとですね、問題点をちょっと言ってみましたけども、でも総合的に見るとですね、非常にいいキットですね。なんて言ったらいいのかな、この全体の雰囲気をですね、プラモデルとしてこれだけ再現できて、そして稼働するっていう形を実現できるのは、さすがですね、グッドスマイルさん素晴らしいと思いますね。この、まあ、センチネルさんのですね、この独特のアレンジですね、非常にインフィニティに近いと思うんですけども、このアレンジをですね、プラモデル化してキット化するっていうのは、すごい技術だと思いますし、まあ基本的にはですね、可動域のことよりもやっぱりデザイン性を重視して作られた、プラモデルなんじゃないかなと思いますんで、まあ、多少のですね、可動域の犠牲とかですね、強度の犠牲は、まあ、しょうがないかなと思いますので、まあ、そういうものだとですね、思って、組んでいただければいいんじゃないかなと思いますので、もしですね、今、購入を迷われている方ですね、そしてもし、今持っている
持ってるけど積んでるけど作ってないよっていう方がいたら、非常にもったいないと思いますんで、ぜひ組んでみてください。また、ちょっとですね塗装するとグレードがグッと上がりますんで、グレーとかですね、グリーン、あ、じゃあシルバーとかですね、ゴールドのパーツは、まあ、ガンダムマーカーエアブラシシステムでも今回塗装していけるっていうのが分かりましたんで、ぜひですね、塗装されるとグレードが1ランク2ランク上がっていいんじゃないかなと思いますんで、参考にしていただけると幸いです。それではさすらいのアキングでした。またお会いしましょう。完成の動画を見てご覧、お別れしたいと思います。それではさようなら。